いただきます。これナムル辛めに作ってるよ。カレーと食べても味わかるよ。うまい。新規予約禁止ってこと？いや違うよ、 GoTo 時代禁止やろ。じゃあキャンセル料国が補填するってこと？いやどうなるのあれ。うまっ。味はこれ。ごちそうさまでした。